通勤通学中の皆様おはようございます。プクタの世界時事ニュースの時間です。さあ本日はですね、日本のアニメのローカライズの話題になります。今回ですね、こちらに見えておりますラブコンというアニメの英語吹き替えですね、この制作者がですね、いかにこの原作アニメが嫌いなのかを綴る記事を公表するという暴挙に出まして、これがですね大変物議を醸しているわけです。もうこの内容が本当にひどいものでして、本日はこちらの話題を見ていきたいと思います。この番組は海外のホットな時事ニュースをお届けします。通勤通学のお供にちょうどいいチャンネルとなっていますので、ぜひチャンネル登録お願いします。さあそれでは本題です。こちらね見えておりますが、今回ですねこちらラブコンというアニメなんですが、この英語吹き替えというものがこれまでありませんでしたので、これが制作されたんですね。するとこれに携わっている制作者がいかにこのラブコンを嫌いなのかというのを綴った記事というのを公開しました。意味がわからないでしょ。これ自ら公開したんですね。そして当然ながらこれが大変炎上してしまっているというわけですね。で今回こちらの話題を見ていきますが、多分ね見ている間相当ね皆さん腹が立つんじゃないかなと思いますが、このですね制作会社自体はちゃんとこれに対して声明を出し対処しました。一応ね、まあこれに対してもちょっと言いたいことはありますけど、一応毅然とした態度は見せたんですね。ですので今回はそこまでねちゃんと見ますので、ぜひこの動画は最後までご覧になってください。ということでこちらがねおなじみの日英ゲーマーさんになりますが、こちらで取り上げてくれています。ラブリーコンプレックスのダブライター、この番組は最悪だったけど私たちはうまくやりました。ということで早速ですがこちらですね、ダブとあります。こちらが本日のキーワードになります。ダブ。映画やテレビ番組の音や音声を別の言語に変更すること。ということでこちらのねダブというのは吹き替えという意味になります。これはですねもうアニメの話題では必ずと言っていいぐらい出てきますので、覚えておくといいかもしれませんね。ということでこちらはラブリーコンプレックスの吹き替えライター、この番組は最悪だったけど私たちはうまくやりました。もうタイトルだけで腹立ってきますね。ラブリーコンプレックスの英語吹き替えを担当したフリーランスの請負人がオリジナルの番組に対する軽蔑と彼らが行った全ての変更を自慢する投稿を公開した。 YouTuber のブレンダン・ブレイワーは現在削除または非公開となっている投稿の中で、アニメシリーズラブリーコンプレックスの吹き替え版で彼が行った多くの変更の背景にある彼の仕事ぶりとその思考プロセスについて説明しました。まずこのブレイバーはこの仕事のために雇われたのではなく、脚本家で声優のマリサ・レンティからアシスタントを請け負いました。サウンドケイデンス社のアンバーリー・コナーズ CEO はこのシリーズのファンだと言われており、できるだけ安く番組を吹き替えようとしました。ファンだったらお金かけてほしいですけどね。つまり原作に対するあからさまな軽蔑にもかかわらず、レンティは無料で吹き替えライターとして働き、ブレイバーはボランティアで手伝っていました。ということで一旦ねここまでの情報を整理しますが、まずですねこちらですね、ラブコン、こちらはですね非常に古いタイトルとなっておりまして、ラブコンは中原綾による日本の漫画作品別冊マーガレット、2001年9月号から2006年12月号まで連載された。2007年3月時点で単行本の累計部数は1200万部を突破している。ということでこちらのラブコンは2001年から漫画の連載がスタートしまして、そしてこちらですね2006年7月15日に実写映画が公開、2007年4月から同年9月まで TBS 他でテレビアニメが放送された。連載開始から5年後に実写映画化、6年後にアニメの放送がスタートしています。ということでかなりのね人気のある作品ではあるんですが、これまで英語の吹き替えというのが存在しなかったんですね。そこでこのシリーズのファンであるサウンドデイケンス社の CEO アンバーリー・コナーズ氏がこの権利を買いまして、英語版の吹き替えを制作なんですが、できるだけ安く制作しようとしたせいでしょうか、主要なスタッフがですねなんと無償でこれを引き受けたというんです。そして今回問題になっているのが、この無償で引き受けた人間がこの作品がいかにダメなものなのか、いかにこの作品を嫌いだったかということを長々と書いた記事というのをなぜか無償で公開したんです。ファンの方にぜひ見てください、この記事を見るとねより楽しくなりますよと言ってこれを公開したわけですよ。それがこちらの記事になりまして、先ほどもありましたがこの記事というのはすでに非公開または削除されて見れないんですね。こちらはアーカイブになります。もう本当にこちらが長い文章でして、おそらくですね書いてるうちに自分に酔ってしまったんでしょうね。現在ですね以前の動画でも出ました、あのファニメーションが今回の騒動を受けてローカライザーたちにどのようなお触れを出しているのかというのも全部暴露しているんです。ですのでこれはねむしろ非常に貴重な文献だと思いますね。でこれを発見して問題提起しましたのがこちらのスクラッチポイントさんですね。 X 上でですねさまざまな投稿しておりまして、問題点というのをねまとめてくれております。そしてこれを記事化したのが先ほど見ましたこちらの日英ゲーマーさんだったというわけですね。マリサと私はアニメの吹き替えを書きました。これはマリサレンティと私が脚本を書き、私たち2人が俳優の演出も担当したラブリーコンプレックスの英語吹き替え版から
私のお気に入りの場面をまとめたものです。この投稿はこの番組での私たちの仕事について話したかったので無料となります。この番組と吹き替え版の制作について詳しい説明は以下にあります。上のクリップを見る前に読むと面白いかもしれません。上のコンピレーションにたどり着くまでちょっと長くて曲がりくねった道ですが、それだけの価値はあると思います。あるいは何も考えず頭を空っぽにしてただビデオを見て楽しむこともできます。これらのクリップが面白いと思っていただければ幸いです。もうね、この辺が狂気なんですよね。この投稿されているこの文、ファンのために良かれと思って出しているというんです。皆さんこんにちは。この2年間親友のマリサレンティと僕はラブリーコンプレックス、通称ラブコンと呼ばれる古いアニメの吹き替えに取り組んでいました。昔のストリームで私たちがあるプロジェクトについてひそひそ話しているのを聞いたことがあるかもしれませんが、それがこのことでした。2年間取り組んでいたんですね。ラブリーコンプレックスは2007年に放送された古い少女ラブコメで、背の高い女の子リサと背の低い男の子大谷が身長差のせいでデートをしたくありません。これがネットフリックスのトールガールと同じプロットだと思われるかもしれませんが、そうです、それは同じプロットなんです。ラブコンは古いジャンルであるため、このジャンルの祖母とみなされています。20年近く前に公開されたにもかかわらず、ディスコティックは吹き替えを発注したがりませんでしたが、それは吹き替えが非常に高価であることが一般的だからです。サウンドケイデンスはできるだけお金をかけずに吹き替えを作ろうと努力しました。主役は2人ともタダで演じ、マリッサは脚本と監督を務めることになりましたが、これもタダでした。愛の労働でした。もうここからがちょっと歪んでますよね。会社としてはちゃんとお金は払うべきだったと思いますね。この吹き替え版に時間がかかった理由は制作が呪われていたからです。詳細を全て説明することはできませんが、失敗しそうなことは全て失敗したと言えます。マリッサは監督を降板、シリーズの3分の1は私が監督を引き受けなければなりませんでした。信子の役者は制作半ばで文字通り追放となりました。どういう現場なんでしょうか。もうこの辺りからですね、彼は酔っ払い始めるんですね。この業界において自分が手掛けた作品について公然と悪口を言うのはプロとしてあるまじき行為です。レンティはサウンドケイデンススタジオ、ディスコティック、東映アニメーションと正式な関係にあるため意見を述べることができません。しかし私はフリーランスの契約社員であり、そのようなしがらみは一切持っていません。私はレンティの代弁者ではありません。だから私は私の考えを言います。ラブコンは小泉梨沙とサイコパスで役立たずな変人について描かれたダメな番組だと思います。そしてここからね、小泉梨沙という主人公の悪口が始まるんですね。そしてここからは番組に対しての意見ですね。この番組には他にも無数の問題点があります。一つはテンポの悪さ。第1話から第6話、第19話から第24話までは複数の筋書きが1話の中で解決するという猛スピードで進みます。しかし第7話から第18話にかけてはテンポが極端に悪くなり、文字通り2年間何も起こらず登場人物たち自身が文句を言い始めるほどです。オリジナルの漫画自体を読んでみると、結局のところ彼らが漫画から省いたストーリーは全てクソでした。率直に言ってそれらをカットすることを決めた東映スタッフを私は尊敬します。でここにね、まあ、F ワードありますが、トランスフォビアだと言ってるわけですね。でこれね、何のことを言っているかと言いますと、こちらね、聖子というキャラクターがいるんですが、これね実際男の子なんですね。でただのね女装趣味とかではなくって、この性別と内面が一致していないっていうのが言及されているようで、当時はねそういった言葉が使われていなかったかもしれませんが、今でいういわゆるトランスジェンダーですよね。そしてこのキャラクターの扱いが気に入らないんだというわけですね。そしてこの監督はですね、その職権を利用しまして、このラブコンの声優陣をトランスで染めようと考えるわけですね。レンティはエピソードとその台本を複数のトランス読者に通し、聖子役にトランスの人物をキャスティングするだけでなく、オーディションに参加したトランスの俳優を可能な限り多く起用するようにしました。正確な数は分かりませんが、ラブコンの吹き替えには20人以上のトランス、ノンバイナリーの俳優が出演していると思います。存在するアニメの吹き替えの中でも最もトランスの多い吹き替え作品の一つでしょう。トランスの権利と、ここね、トランスライスとありますね。こちらね、ファンファクトとありますが、これはね、なんだろう、こうトリビア的な感じですね。面白い事実、これを見ているみんなにだけ教えてあげるよみたいな、そんなニュアンスですね。私たちはリサを病的で共感が理解できない人物として、そして大谷が自分が虐待のサイクルにあることに気づいていないという設定で演出をしました。率直に言って最終的にこの吹き替えがこんなに良くなったことに対してフラストレーションを覚えます。すごいでしょ。自分はこの原作が嫌いだから、自分が関わることによってこんないい作品になってしまったことが悔しいって言ってるんですね。この番組を子供の頃に見て、それに思い入れのある人が再び再放し、わあ思い入れの通りだと思うでしょ。いいえ違います。私たちがそれを良くしたんです。この番組自体は最悪でした。これ本当に書いてあるんですよ。わざわざ大文字にしてね、ここサクッとありますが、これ本当に言ってますからね。そしてですね、ここからもこれ本当長いんで全部紹介できませんが、原作がいかにひどくって、自分たちがいかに素晴らしい仕事をしたのか、これがですね、まあ、つらつらと書いてあるわけですね。そしてここにはですね、コメント欄というのも存在しまして、ここでもですね、また長文を書いてるわけですよ。全ての吹き替えが悪く、全ての字幕がいいとする愚か者、またはその逆は、実際には分析力を持っておらず、彼らの意見は重要ではありません。
彼らはどんなことがあっても私たちの仕事を嫌うことに決めてしまったのです。小林さんちのメイドラゴンの家父長制のセリフでは、汗臭い人種差別主義のオタクどもがそのセリフに怒りました。自分たちのおっぱい賞に目覚めた政治を入れたくなかったので、そのセリフに腹を立てたんです。なお、ほとんどのアニメ配信業者はトランスフォビアを減らすなどの変更を宣伝しないように依頼する傾向があります。これはアニメコミュニティの大部分が人種差別主義者、性差別主義者、トランスフォビアなどであり、すごいでしょ、アニメファンの大部分が差別主義者なんだと。奇妙なことに何週間も会社のソーシャルメディアページに押し寄せるからです。ここね、ファニメーションもクランチーもそんな感じだと言ってますね。ほとんどのアニメ配信会社は物を良くしたり、よりゲイにしたり、より多くの表現を追加したりすることに関心がありません。彼らはただ変更を見せびらかしたり、バズワードを使ったりしないように依頼しています。で、ここ面白いですよ。ファニメーションの吹き替えでは、すでに字幕に含まれている場合を除いて、セクシズムや家父長制といったホットなワードを使うことは実際に許可されていません。あんなに自身のね、正当性を叫んで、声優が日々レスバしているのに、もうファニメーション側は家父長制使うなって言ってるらしいですね。これ面白いなぁ。これらは脳死のオタクたちが怒る言葉であり、様々な画像掲示板で共有されるからです。これらのことについて怒っている人々は、実際にこれらのことについて考えたり、なんで嫌っているのかを知っているわけではありません。彼らはただこれらの SJW の言葉である、ソーシャルジャスティスウォーリアーですね、 SJW の言葉を嫌います。それは非常に恥ずかしいことです。はい、ということでね、もうちょっとねクラクラしてるかもしれませんが、ちょっとね最後にこれを受けまして、当然ですね、これは炎上騒ぎになるわけですね。そしてこちらですね、ディスコテックの公式 X アカウントになりますが、声明を出しました。ラブリーコンプレックスの英語吹き替えを担当した請負業者に関する我々の声明ということで、それがねこちらの文になりますが、私たちはラブリーコンプレックスで働いていた請負業者のコメントを認知しています。英語版はショーのオリジナルプロデューサーの承認を得て制作されました。吹き替えは一般的にコメディをパンチアップし、最終製品がショーの意図した視聴者と一致し、意図した反応を引き起こし、作品を適応させる際には常に灰色の色合いがあります。日本語の対話に正確なものを期待している方は、ディスコテックが可能な限り変更せずに提示している字幕をご覧になってください。これ言い切りましたね。吹き替えはどうしてもね、灰色の部分ができてしまうと。だから本当に正確なものを見たい場合は字幕を見てくださいと。そしてこの一方でね、こんなことも言ってます。私たちは彼のプロ意識の欠如に深く失望しています。今後彼とは二度と一緒に仕事をいたしません。私たちはできるだけ多くのファンを満足させることを目指しており、将来のプロジェクトに取り組み続けます。引き続きご支援をよろしくお願いいたします。ということで、今回のね炎上騒ぎを受けまして、この会社がね、まあ、かなりぶっちゃけた形で謝罪をすると、そして先ほどのね記事を出したあの彼とはもう二度と仕事はしませんということを発表したというわけですね。そしてね、これに対してスクラッチポイントさん、こんなこと言ってますね。純粋な批判に対する発言は評価できますが、部分的には的外れです。吹き替えが少し緩いというのは理解できますが、脚本家の個人的な好き嫌いによって大幅に書き換えることを正当化するものではありません。これは本当にその通りですよね。まあグレーな部分ができちゃうというのは仕方がないにしても、もうそもそもそういう問題じゃないだろうと、今回の件に関してはね。あとやっぱり彼の言い分をねどこまで信じるのかというのは別の問題になりますが、本当にこれを無償で依頼していたのであれば、プロ意識が欠如しているのはどっちなんだよと思ってしまいますね。結局のところ依頼する方も依頼する方、依頼を受ける方も依頼を受ける方という話にしか福田には見えませんでした。あとここでは英語機械版がオリジナルのショーのプロデューサーの承認を得ていると言いますが、本当にこんな昔に制作されたオリジナルのプロデューサーが内容をチェックしているんでしょうか。単純にそこに該当する会社が適当にチェックをしているんじゃないかと勘ぐってしまいます。メディアではそんなのよくありますからね。はい、ということで本日はですね、この日本のアニメラブコン、まあこれは古い作品なんですが、今回初めて英語吹き替え版が制作されまして、これに携わった人間がとんでもない人物だったという話題を見てまいりました。やっぱりね、今回の件で思い知るのは、基本的にこの吹き替えに携わる人間が日本のアニメというのを尊重してないんですね。今回はね、この人物っていうのはあまりにも突飛な人物でしたが、この空気感っていうのも業界全体にありますよね。今回の件だってこれは相方の代弁になっているわけでしょ。非常にこう見下していると言いますか、自分たちが正してやろうみたいな空気感はねやっぱり感じますよ。あとこの件に関しては現在もね、ネット上でバチバチとレスバが繰り広げられているわけですが、その中でね、これはただの YouTuber でローカライザーじゃないんだと、だからこの件を利用して反ローカライザーたちが大暴れしてるんだなんてことをね言ってる人が現実にいるんですが、本当にそうなんでしょうか。この YouTuber というのは明らかにローカライザーとしての自身のロジックというのを持っていて、あれだけ語っていたじゃないですか。ましてやファニメーションの内容まで知ってるわけでしょ。さらにはコメント欄の発言はこれまでこの番組でも見てきたヤバめのローカライザーたちと言ってること同じじゃないですか。じゃあ一体これは何なんでしょうか。ここまでローカライズに関して語り、無償というのが本当だとしても、実際にこういった作品のローカライズにかなりの権限を持って参加している人間を、一応肩書きが YouTuber だからローカライザーじゃないんだっていうのは、それこそ無理があるんじゃないかなと福田は思ってしまいましたね。
あとね、アニメーションが意外に過不調性気にしてたっていうのはね、もう笑っちゃいましたが、今回はね、それが知れたという意味では、あの長文を読んだ回はあったかもしれませんね。皆さんはこれについてどのように思われたでしょうか。ということで、本日の動画は以上になります。この動画良かったよと思っていただいた方、ぜひチャンネル登録、高評価お願いします。それではまた、通勤通学中にお会いしましょう。We no longer say ladies and gentlemen, boys and girls, we say dreamers of all ages. Many, many, many LGBTQIA characters in our stories, and yet we don't have enough leads. Wherever I could, just basically adding queerness to like... All of our like gender non-conforming characters are in the background. When they can erase you, when they can criminalize your existence, when they can demonize who you are, the next step is to criminalize you and take your kids. Groomers, aka pedophiles. In our stories, and yet we don't have enough leads. Well, I mean, Bob has talked about this eloquently since he's become CEO. I'll say a couple of things about it. You know, we've tended to shy away from politics. In that reality, we should be taking a stand. I take responsibility for this. I was CEO for 15 years. It was fundamentally wrong, and that it was rooted in hatred and disrespect and contempt and intolerance. And we should feel free as a company to comment about that without retribution.